あ、長崎に行くのが多いな。おしい。ごめんね。こうなってんね食べた時にキムチが乗ってたら美味しかったもんね。私たちは梅干しがダメ。ダメ。梅干しは酸っぱいもんね。いや、Kalian Darmin. Ya. Ya,違うか。危ない危ない。